左に振っていきます。川田触れず黒石抜ける、黒石行く、右足シュート。34分、先制点を挙げたのは八戸。さあ藤山がうまく深いところを取った、藤山マイナスクロスシュート。三田直樹、フルス相手に値千金の同点弾。中盤省略して三田を走らせた、三田左サイドからクロス、吉田いぶき、長野逆転。66分、ホームチームに逆転弾。アディショナルを含めても5分あるかないかという時間帯まで来ています。さあカンメラ拾って、カンメラシュートを打ってきた。とどめの一撃、カンメラ。決めた。19歳田口裕也、今シーズン6点目、そして3試合連続ゴール。田口裕也、自分で掴んだチャンス、自分で沈めてみせました。奥の縦を通す伊勢だ。伊勢からスペースがある。さあ菅野、菅野前にある、前にある、シュートは決まる。菅野の同点ゴールだ。独特の前から菅野、スペースがあって入っていきました。さあ高木、池谷焼いて、面白いところ、森川シュート、ここは決めていきました。先制点はさぬき。森川自身なんとか勝ち点、手ぶらでは帰りたくありません。中央競り合い、ヘディング、グラウンダー低いところ、後ろからシュート、決まった。追いついた相模原、白井達也。後半40分になろうという時間帯です。長いボールが前線に出る。さあそのまま出さない、中に折り返す、シュート、ゴール。先制点は福島、土壇場、まもなく40分になろうという時間帯。もう FC 岐阜、カットしたのは福島、ボールをキープ、トカチ、そのまま持って上がる、ドリブルで持って上がる。さあ足元、イスマイラ、戻して右足シュート、ゴール。2点目が入りました。キャプテンの田村亮介。武田、柳沢、中に入れて、もう一度頭でシュートは入ってゴール。1点を返して2対1。富樫、決めました。先制は岩手、ブレンネル J 初ゴールになります。